はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回パズドラの方、山積み降臨過去貴族性強化やっていきたいと思います。貴族性強化がついているダンジョンということで、じゃあ貴族性でいこうと。そうだな、最近貴族性ソニアばっかり使ってるしな、コットンもよく使うな。いや久しぶりバステットさんということで、バステットさん久しぶりに使っていきたいと思います。まあスキルを使ってコンボをすれば、まあ火力が出るっていう感じなので、まあ、耐久力がちょっと少なめじゃ少なめなんですけど、まあ、その分は体力、増やすやつでカバーできればな、という感じで、やっております。あとは、僕の、右手の人差し指のパズル力ですね。というわけで、久しぶりのバステトさん、山積み降臨やっていきたいと思います。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。はい、それではやっていきましょう。電光石火、敵の先制攻撃でちょっと電光石火してきますが、ここは全体攻撃にしてちょっとコンボすれば倒せます。確かね、結構昔に配信されたダンジョン、そこまで敵も硬くないんですよね。硬くないというか、硬くないですね。まあこんだけやってれば倒せまして、ちょっとまあ数字が出すぎて処理が重くなる。さあ、ニフロアメは風に乗るでアリンス、そしてお邪魔ドロップを作ってくるんだっけ。だとしたら、おいたどいた、いやめんどくせえな。一応スキルを使って気ドロップがないのか、気ドロップないのか。でもな、スターダストランド、これスターダストランドね、まあ、副属性でいけるっていけるかもしんないので、副属性に任せてみましょう。水と光しか副属性なくて、スキルは使ってあるが、倒せませんか、やっぱ。で、これで気ドロップが落ちてきてねえっていうね、もうめんどくさいんで、もスターダストランド使います。じゃあ、コンボしつつ、限界ですかね。このコンボの仕方すると、これが限界かなと。光が落ちてくることを願おうか。落ちてこなかったけど、違うところで水が落ちてきたから、結果オーライ。さてと、3フロア目。木遁木枯らし。これは、暗闇ドロップ耐性が一人ついてるから、もしかしたら、ダメか。一応、キドロップ量産した後なので、やりたいことができませぬ。スキル使ってれば、かなり火力出るね。ただまあ、スキル使わないと出ないっていう感じになっちゃうからね。こいつは、スキル使わなくても火力が出せます。火力が出せるというよりは、火力を出さなくても倒せます。さすがにこれじゃ倒せないね。さすがにこれじゃ倒せないね。コンボ失敗しました、今のは。これでどうだ ?25 倍で倒せます。もともとステータスが上がってるっていうのがあるんですけども。剣心は、剣心、こいつは体力が硬いんだけど、それだけなので、かー、ちょっとね、パズルゆっくりしないと指が離れちゃう判定になっちゃうんですよね。大丈夫ですよ、僕指紋ちゃんとありますからね。防御力還元したらこれ大変なことになるけど、これでいいか。防御力半減はね、バリアで防がれたけど、スキル使ってこんだけ来たらさすがに行くね、行くね。落ちたか。落ちたところで今のところ使い道ないんですけど。ヤマトタケル。こいつが難関ですよね。こっちは貴族生やねんってな。
まあ、クイックガードしておきながらキドロップがあるのでコンボをしておきたかったのですが、回復作れたなぁ、落ち込ん。ただまあ、こんだけいけば OK ですね。いけますね。さて、ラスト。ラストですよ。我が家何言うじゃ。覚醒山積み。これはワンパンコースで行きたい。ああ、でもこれ使うとキドロップ大量生成しすぎるので、ワイルドキャッチで。で、コンボしましょう。早く動かしすぎると本当に、この携帯今、まあ、まだ大外気なんですけども、困っちゃう。トゥー！斜め移動はできるんです。はい、もう、勝ちました。うん。勝ちました。昔の方に追加されて降臨だから、そこまで難しくはないかなと。プラス、貴族生で言ってるから、ステータスが上がってるということで、勝ちです。山積み降臨、お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけたでしょうか？コメント、高評価、チャンネル登録、リクエストの方、お待ちしております。それでは、また次回、お会いしましょう。バイバイ。